すいません、川島さん。記念日に彼女に振られたんで、風船割ってもらっていいですか？あった、めんどくせえな。片付け終わってからな。いやー、早く忘れたいんで、急ぎでお願いしてもいいですか？うっせえな。どうやって割ってほしいんだよ。すっきりしたいんで、ド派手にぶっ潰してもらっていいですか？あったよ、すぐやるよ。潰したよ。気持ち切り替えておいで。うわ、すっごー。こんな重機でやってくれるなんて。こんな豪快にやってくれたら気持ちも晴れたっすわ。弱ったな。